こんばんは。今日はね、ちょっと形式を変えてみてるんですけどね、どうなんでしょうか。もう私何が良くて悪くて、動画がダメなんでしょうか。なんか詳しい方いたら教えてください。今回は12月にね、アベマ TV さんの方でエンハイプのデビュー記念特番っていうのがね、番組ありましたので、私今アベマ TV の会員になってますのでね、振り返ってみたいと思います。で、まずデビュー曲についてみんなどう思ったかっていう質問で、すごく独特的で、爆発的な何かがあったっていうふうに答えてましたね。で、最初は落ち着いてるんだけど、だんだんこう高まってきてクライマックスに入っていくようなところがタイトル曲のポイントだと思いますっていう形でね。で、僕たちのケミも見どころですねということで、相性もね感じてほしいということで言ってましたね。で、振り付けに関しても今まではヒップホップっぽいね振り付けだったけど、また全然違うので合わせるのが難しかったっていうことですね。で、ここからねアイランドの振り返りシーンっていうところが映し出されて、で、ケイ君も映って、ハンビンもねしっかり映って嬉しいなっていうところでね、みんなアイランドのことについてはあんまり語ってないということでね、それぞれくじ引きを引いて質問に答えていく形だったんですが、世界の人からね人気を得てる実感はありますかっていうところで、この頃はねまだデビューしたてなのでまだそんな実感なかったと思うんですけども、毎日全力で努力してますって答えてましたね。続いてアイランドで一番辛かったパフォーマンスはっていうところではチャンバー5でジェイク答えてましたね。確かにねみんななんか照れてねなんかやりづらそうにやってましたけど、でもいざステージに立ったらとっても上手だったよってソンフンも言ってましてね。で、続いて、BTS さんとセブンティーンさんからアドバイスを受けた時の気持ちはっていうことに対して、先輩方が学んだことをね元に私たちにアドバイスしてくれてたので、すごくね経験に基づいて信頼があったっていうことでしたね。で、やっぱパート1よりパート2がすごく辛かったって言ってましたね。で、続いて、アイランドの中で実は自分もやってみたかったパフォーマンスはっていうところではフレームオンってことで、J とニキがやってたよねって言ったら、ソンフもやってたよとか言ってね、あのパフォーマンスはもう想像以上にやっぱねしんどかったし伝説的なステージだったって言ってましたね。もうみんな確かに辛かったって言ってましたね。もう2番になったらもう手にね力が入らなかったとかね、アイランドの舞台の中で一番辛かったという声も上がってましてね、プロデューサーさんたちもねもうみんな大変さに気づいてたっていうこととか、花火まで合わさってねっていう話でね、もう私の中でもねやっぱあのパフォーマンスはケイ君もニキも覚醒してたからねもう大好きですね。続いて、アイランドを見て家族の反応はっていうところでは、ソヌがねたくさん応援してくれて僕のことを誇らしく思ってくれてて嬉しかったって言ってましたね。続いてメンバーと仲良くなったと思うことはっていう質問に対してニキがまず日本語で話したんですよね。まだ韓国語で言ってないのに僕もそんな気がするとか、でも分かったよってソンフンがね言ってましたね。一緒に料理したり掃除したりするのが、些細なことだけども幸せを感じた気がしますってニキ言ってくれてました。そしたらジェイクが僕はこの7人の中でニキと一番ね最初に仲良くなったんだよとか言って、でその時アイスクリームね一緒に2箱食べたよとか言って、でヒスンもジェイもねいや僕もね最初仲良くなったよとか言ってくれてて、なんかもうすごいね和気あいあいとしてて嬉しいなと思いましたね。でヒスンが、アイランドはすごくね、集中できるとこだったよねって言って、電話もなかったし本当にね、話すこと以外やることなかったからみんな仲良くなれたよねって言って、ジェイクはもともと無口だったのにとかも言ってましたね。で、続いてアイランドで辛かったことはっていうところではやっぱり短い時間内で良い結果を出さないといけないプレッシャーがね、すごく辛かったけど、それを乗り越えられたから今の僕がいますっていうことでみんなそうだねっていう形でしたね。ヒスンがみんな同じくらい辛いテストに勝ち抜いてデビューしたんだから、辛い試練があったから成長できてたと思うっていうことで、この頃ヒスンが結構やっぱしっかり喋ってるなと思いますね。なんかこうまとめてるっていうかね。で、司会者たちの推しっていうのもね、映し出されてましたね。女の人ちょっと名前すぐ思い出せないんですけど、ソンフンとジェイが推しだったっていうことと、塚地さんはニーキーって言ってましたね。続いてメンバーの可愛いエピソードっていうことで、最近ねヒスンさんが Bluetooth のイヤホンをなくして、で新しいの一つ買ったら前なくしたものがねすぐ見つかったって言ってね、で J がこんな人生まれて初めて見たとか言ってましたね。続いてメンバーで今ハマってるものはっていう質問に対してはオンラインゲームってことでしたね。
確かにエンハイプンハイでね、なんか真剣にやってましたね。で、ソヌとジェイとヒスンがね、よくやるってことで、で、ジョンウォンはたまにしかやってないって言って、で、ジェイも僕ほとんどやってないよとか言ってね。そしたら、ヒスンが J さんは下手とか言って、さっきなんかこんな人見たことないって言われたから仕返ししてんのかなとか思ってね。で、ソンフンも僕もやればできるとか言ったら、なんかそれはみんな言えることだとかね、J 言ってましたね。そしたらヒスンが、ソンフンとね、ゲームやった時はほとんど僕が勝ちましたって言ったら、なんでそれ今言うのとかね、ソンフン言ってましたね。で、くじ引きをね、ソンフン、引こうと思ったら、拗ねたのとか言って縄文が言っててね、なんか可愛いやりとりね、もうなんか癒されますね。で、続いてストレスの解消法はっていう質問に対して、まず運動して、それからショッピングして、で、本当にストレスを感じたら、シャウティングをしますっていうことでしたね。で、そういうのもね、効果ありますとか言って、で、やっぱだんだんこうレベルアップしていくんだね、みたいな言ってましたね。で、続いて、自由時間にやってることはっていう質問に対しては、ジョンウォンがファッションの話をね、みんなでよくするっていうことで、やっぱジェイとソンフンがおしゃれだから、いろいろね、知識も豊富で聞いてますっていうことで言ってまして、で、次の質問、2期から教わった日本語はっていうのは、美味しいって言ってましたね。なんかすごい美味しいとか、めっちゃ美味しいとか、じゃあまたねとかも教わったとか言ってましたね。で、2期がね、ソヌはってね、振ったんだけど、ちょっと点々点っていう感じでしたね。で、続いては着てみたい衣装はっていうことで、J が答えたくなる質問ですっていうことでしたが、今まではあんまり興味がなかったけど、BTS 先輩のダイナマイトを見て、僕に似合うかわからないけど、レトロでね、パンキーな雰囲気の衣装をね、今度は着てみたいなと思いましたっていうね。ちょっと私はよくわかんないんだけど、ベルボトムにクリップしたジャケットを着たり、それにでかいサングラスをかけてっていうことでね、最近のトレンドだそうですね。時代は遡るというか、ね、またレトロが流行ってるみたいなので、で、ソンフンも僕も挑戦してみたいということでね。で、最近の先輩アイドルたちはみんなレトロ推しだし、で、今日のね、自分たちの衣装もヴィンテージだよっていう風に言ってましたね。で、最後の質問ですかね。で、どんなアーティストになりたいっていうことで、ヒスンがね、突然僕から真剣な質問だなとか言って、単純にね、名前が売れるっていうこととか有名になることも大事だけれども、人の心に響く影響力のあるような刺激を与えられる、そんなアーティストになりたいですっていうことでね、キラキラした目ですね、ほんと。で、アイランドの時も、個人個人ね、ファンの方から手紙をもらって、一生懸命なね、自分たちの姿を見せることで、試験勉強だったり、辛い経験っていうのをね、乗り越えて刺激を受けて頑張ってくれたっていうのがあったのでっていうことでね。それは本当にいい影響になったし、とっても幸せなことですっていうことで言ってくれてましたね。質問っていうのはこれで終わりまして、最後一人ずつね、2期からはこれからもたくさんの応援お願いしますということで、ソンフンはもっとコネクトできるように頑張りますってことでね。で、ヒスンはこれから頑張ってね、皆さんに誇らしいエンハイプンのヒスンになりますってことですね。で、J は語学をね、しっかり勉強してるので、世界のエンジンの皆さんと話せるように頑張りますっていう風に言ってくれてましたね。で、続いてジェイクはこれからもずっと活動できるように頑張りますっていうことでね。で、ジョンモもね、たくさんの応援本当にありがとうございます。ハートマークっていう形でしたね。続いて最後にソノもね、演じの皆さん僕たちへの熱い思いとね、愛をありがとうございますっていう形で終わっておりましたが、アベマ TV のね、インタビュー撮影いかがでしたかということで、今日をきっかけにあの頃の話がね、できましたということだったので、やっぱね、この頃っていうのはみんなもうデビューに向けて前を向いてね、しっかりやってたんだけど、いつかね、こういうこともね、昔話になるんだなとか言ってね、終わってくれてましたね。いや、ほんとね、ちょっと懐かしい映像でね、また楽しいなと思いましたね。はい、今日はこんな感じで終わります。ご視聴いただいた方ありがとうございました。またいろいろと上げていきますので、よかったらチャンネル登録お願いいたします。バイバイ。